それ、これで遊ぼうじゃなく、これあげるの意味かも。犬は大切なものを信頼できる相手に渡すという習性があります。お気に入りのおもちゃを持ってくるのは、これ、あなたにあげるねや見せたいという気持ちの表れなんです。玄関から帰宅お気に入りのゴールを加えて駆け寄るドヤがお出足元にポト。犬からのおもちゃは愛情ギフト。全力で受け取ってください。